皆さん、明けましておめでとうございます。サキッチョナース、タキです。今回は2021年初めての動画です。今年もこうして動画作りをできていることと、皆さんが今見てくださっていることに感謝をしつつ、これからも頑張っていこうと思います。これ、牛の死にちなんで、今日は牛のカチューシャをつけてみました。さて、新年一発目の企画は、私が先日 Twitter と Instagram で女性に対しての疑問はありますかっていう質問を投げかけたんですよ。で、その中で視聴者さんからいただいた質問10個に回答していきたいと思います。それではスタート。1つ目は、あ、やっぱ顔で決まるんですか？ってが、顔で決まるわけではないんですが、やっぱ入りの時点では顔っていうのは重要かなと思ってます。でもこれ別にイケメンがいいとかいうそういう意味じゃなくって、いつも私が話している清潔感ですよね。それを女性は重要視している場合が多いです。でも最近気づいたんですよ。イケメンでも裏では努力しているっていうこと、何もしなくてもかっこいい人っていうのはもちろんいると思うんですけど、やっぱ男性でも毎日ちゃんとスキンケアをしたりとか、ジムに通ってこう体型を作ったりとか、髪型をちゃんと整えたりおしゃれをしたり、まあ、そういう努力っていうのがやっぱり裏ではあります。で、まあ、私はそのかっこよくなる努力をしてることがまず素晴らしいなと思うし、顔がどうこうよりもそういう努力をしている姿勢っていうのに惹かれるんじゃないかなと思います。では2つ目、行く演技を見抜く方法ありますか？これやっぱ気になりますか？いやー、知らない方がいいんじゃないですか？今回は軽くだけ説明するので、知りたい人はぜひ続きを見て、知りたくない人は、まあ、1分後あたりをスキップしてください。まず見抜く方法1つ目、中が収縮する。これ演技ではない場合 0.8 秒に1回中が収縮すると言われています。とは言ってもそれを確認するのってなかなか難しいですよね。まあそこで見極めるポイントになるのが体の痙攣なんです。あまりにもリアクションがオーバーすぎるのは演技の可能性が高いんですが、微妙な震えですよね。まあそれって体を密着させるとわかることだと思うので、もし気になる方はぜひ。では見抜く方法2つ目、胸のあたりが赤くなる。これは毛細血管の収縮によって起こる現象です。でも体型や体質、肌の色によって出ない場合もあるので、じゃあ出てないから必ずしも演技かというとそうではないので、まあ、決めつけない程度に。では見抜く方法3つ目、表情が穏やかになる。演技じゃない場合は女性の表情が穏やかになります。まあ、具体的には目を細めたりとか、あの目を閉じたり、口角が上がったりとか、ちょっとこうはにかんだような状態になることとね言うんですけど、この逆であまりにもオーバーな表情というか、こうわざとらしい表情だったらちょっと演技の可能性が高いかなという感じです。今一通り伝えたんですけど、私的にはその演技って、まあ、その人に対しての思いやりとか、その場を盛り上げるためにやっていることだと思うので、その必ずしも別に悪いことではないのかなと思います。なんで、まあ、マイナスなことではないと思ってます。とはいえやっぱ演技されるの辛いという方はぜひ私の動画を見て勉強してください。次3つ目、行かなくても満足っていう言葉は本当？個人差はあるとは思うんですけど、私だったら本当に思ってないと言わない。まあなのでこれは女性の優しさとして、まあ、受け取ったらいいんじゃないかなと思います。まあ、そういう女性になんか出会えたことって素敵だなって。次4つ目、女性から問いかけてきて男が話すと急に話題を変えるの、なぜ？動画でよく言ってるんですが、女性は共感を求める生き物です。なのでこう相談をして思っているような返答が来なかったりとか、こう話をただ単に聞いてほしいだけなのにアドバイスをされたりすると、ちょっとこう思ってたのと違うなってなって次の話題に変えるのかなと私は思いました。あと割とこれ話題がポンポン飛ぶんですよ。まあ、さっきまでこのテーマで話してたのに気づいたら全然違う話になってたりとか、それ男性からしたらうんってなりますよね。結構これ女子あるあるです。では5つ目、買い物で目的以外のことについ目が行ってしまうのは女性だけ？あー、これ私もしちゃう。今日はこうバッグを買いに行こうと思ってこう買い物に行っても、歩いてるといろんなものが目に入りますよね。で、あ、このワンピース可愛いとか、あ、このニット可愛いとか、いろいろね目移りしちゃうんですよ。まあこれ男性女性関係なく、多分おしゃれが好きとかそういうね興味のあるという方はついつい他のものにも目が行ってしまいがちなんじゃないかなと思います。確かに、ね、女性はそういう傾向ありますよね。次
6つ目、気のある素振りを出すと引いてしまう女子がいる。なぜ？これは追われると逃げたくなる心理が働いてますよね。これ実はこの現象に名前があって、蛙化現象って言うんですよ。片思いの異性がいて、振り向いてもらえない時はどんどん自分からアプローチをかけていきます。じゃあいざ相手が振り向いてくれると急に冷めたりとか、相手のこと気持ち悪いと思ってしまう、結構残酷な現象なんですけど、で、まあ、この現象は全ての人に当てはまるものじゃないんですよ。まあ、あとは悪意があってしているわけでもなくて、多分その人自身も自分がどうしてこういう風になってしまっているのかわからないっていう方が結構多いかと思うんで、次の動画でこの蛙化現象についてちょっと詳しく深掘りをしていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録をしてお待ちください。次、7つ目、前の彼氏と比べたりしますか？私個人的な意見としては全く比べない。なんかこう比べるのも失礼な話じゃないですか。女性は新規フォルダー、男性は上書き保存っていう言葉がよく言われると思うんですけど、このことは結構合ってるなと思ってて、もう私は今いるパートナーが一番だと思うし、まあ、そういう人と付き合うんじゃないかなと思ってます。なんで、まあ、比べることはない。次、8つ目、女性は好きな人が肌荒れてても大丈夫？なんかまず好きになるって、まあ、その人のことある程度知ってからだと思うんですけど、なんでそれを含めて好きになってるとかもお付き合いしてるわけだから、別にそこはいいんじゃないかなと思います。まあ、もちろん改善できるのであればした方がいいんですが、まあ、体質的にちょっとそういうなかなか直すのが難しいっていう方もいると思うので、まあ、そこは自分のできる範囲でしたらいいし、まあ、それをね受け入れてくれる方とお付き合いをすればいいんじゃないかなとは思います。次、9つ目、18歳だけど恋愛経験がない男性、女性はどう思う？恋愛経験がないことをコンプレックスに思う気持ちはわかるんですが、まあ、それを悩むよりもこれからどうしていくかの方が私は大切かなと思います。で、その悩みを多分解決するには、まあ、恋愛経験をするしかないですよね。行動するしかない。自信がないこと自体はカッコ悪いとは思わないんですけど、行動しないことはカッコ悪い。だから、自分がこうコンプレックスを改善したいのであれば、ぜひ行動を起こしてほしいなとは思います。応援してます。では最後、10個目、ヒールをカツカツ言わせてものすごい音を立てながら歩く女性の心理は？これは気づいてほしいんじゃないかな、自分の存在を。これ心理学のページで調べたんですけど、女性らしさを男性にアピールする仕草なんだって。海外の映画とかでよくあるじゃないですか、こうキャリアウーマンとか、こうかっこいい女性、こういう女性を理想としている女性っていうのがこの行動をしがちらしい。実はこの行動っていうのは心理学的には何も男性の本能には響かないんですよ。逆にこう日本でそれしちゃうと、こう威圧感を感じたりとか、こうただただうるさいなっていう風に不快に感じられてしまう場合があるので、もし女性の方でこれしちゃってる方がいればちょっと要注意を。はい、ということで今回は視聴者さんからいただいた女性に対する疑問10個にお答えしました。異性のことってやっぱなかなかわからないとことか、それどういう意図でやってんのみたいなことって結構多いと思うんですよ。このチャンネルでは、まあ、細かいことからざっくりしたことまで、まあ、一つ一つね、小さな疑問をこう潰せるように理解につなげれるような動画を配信していきますので、ぜひ2021年も皆さんよろしくお願いします。今回の動画が面白かったとか、何か一つでも得るものがあったという方は、下のグッドボタン&チャンネル登録の方よろしくお願いします。またツイッターも毎日更新してますので、ぜひ皆さんチェックしてみてください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイビー。